一方でこのおーっと白のトランクスデンバルの一回さあロブゲリが組んださあやられた変だこれはテリボリーブローバルルが追いつけるテリボリーブロー強いですよね、トラサントスはなんとか3ラウンドまで落ち込みたいと話していましたがいや来ているバルルが来るバルルが来るテリボリーブロー右クー左リーム右クーバレロバレロ強いハイブズバルル追い込んだバルルが下がってますよね、はい、すでに年内に世界タイトル挑戦が決まっている不敵なことも言っていたんですが、いやー3分本当に持たないですよね、左から右オリーブローから顔面の返し左ストレート右ック手側はいいですよねただ強引に振ってるというわけじゃありませんね左ストレートもう9着目ですゴールワールド左左フックアウトラルドのリボリーロータサンコスダメージの残り時間まもなく40秒1ラウンド左左右クーさああと30秒垂らして倒せるかどうか1910年以来96年ぶりの世界新記録だった倒れたいや何とか落ち込んでいるさあ右赤コーナーに追い詰めたバルロ右から右左クリンチだこれは時間の使うから左攻めることができないんですよバレルのプレッシャーですよね、はい、また来たバレルが来たトラサンコスアメリカ体育チャンピオンですないんですよその選手が、はい、そのほどまでに勝つなんですよね、大変なことここまでの18連続1ラウンド KO も波に強豪を倒しても連続強豪ですよねそうなんですよさあ若め倒したニュートラルコーナーに追いつくよくも本当にねボディーね打ち出してますよね技、スタミナ、スピード、すべてを持ち合わせているんだと堪能したいですね。ですね、あのパンチ力に加えてテクニックとなると、左ボディーブロー。いや、いいボディーですよ。そのヘナロトラサンコスメキシコ。しかし経験ジムのこのベネズエラのバレロが強烈だ。左。ただね、単調打ってるんじゃないんですよね。しっかり見てるんですよね。しっかり相手のところ見てるってるんですよね。はい、左ボディーブロー、シルル飛んだトラサンコス飛んできた。ここで試合。いやまだトラサンコスは続けられると言いますがいや旗から見る限りもう危険を感じますよ ね、 すね、まあ、全く攻められる状態じゃなかったですからね、エドウィン・バレロン2ラウンドラックアウト勝ち。